ですね、今度は一応平行に関する話は全て前回で終わりになりました。で今度は、三角形ですね。で10ページをご覧になってください。前回お話ししましたね、三角形の外角の性質。あ、この先、あれ、ごめんなさい、すぐ出てきましたね。後半とお話ししたんですけど、10ページの一番下に丸5で三角形の外角の性質出てきましたね。だから今日ね、三角形で一応鋭角、直角、鈍角の3種類があるんだっていうのは、まあ知らなくてもいいようなもんいいと僕は思うんですけど、ただ大事なことはね、鋭角とか鈍角っていう意味は知っとかないとこれから先辛くなってきますので、ですね、どこだろう、高校のね、数2の三角関数になると鋭角っていう言葉が突然現れてきますので、鋭角と鈍角っていう言葉がそこで突然現れてきますので、それが意味が分かってないと符号あたりでね、符号 の設定が難しくなってきますので、とにかくここで鋭角と鈍角の意味をしっかり理解してください。あとはですね、4番の内角、三角形の内角の和180度であるっていうことも、これは一見当たり前のようっていうか、皆さん知識として知ってると思うんですけど、これを証明できるようになったんですね。我々は平行の知識を得たので、三角形の内角の和が180度であるってことは証明できるようになりました。この証明をしまして、あと三角形の外角の性質のところを、先ほど簡単にね、口で言っちゃったんですけども、式を使って一応証明しようという話ですね。よろしいでしょうか。だから実は右側の問題なんていうのは大した問題ではなくて、今回は珍しくというか左側の方の説明の方が大事になっていますね。じゃあ10ページご覧になってください。丸1、丸2、丸3一気にやっちゃいます。鋭角三角形、直角三角形、鈍角三角形、三角形にはこのふうに3つに分類できます。それは内角の大きさによって分類されてるんですけども、鋭角三角形、3つの内角全てが鋭角である三角形、大変抽象的なんですけど、その下の方が大事なんですね。鋭角は0度より大きく、90度より小さい角度、ここポイントです。0度より大きく、90度より小さい角度、いいですか。だから右の図の丸×三角が全部90度より小さい角度なんですね。よろしいでしょうか。で次2番、直角三角形、一つの内角が直角である三角形、この辺はちょっと皆さん10ページご覧になっていただいた方がいいと思いますので、ね、一つだけ直角の部分ありますよね。だから一つが直角であればそれを直角三角形でと、一つの内角がね。で次、鈍角三角形ですね。鈍角は一つの内角が鈍角である。だから90度より大きければいい。だからここでポイントだけ書いておきますね。この1、2、3で一番大事なことは何かというと、鋭角ですね。鋭角とは、これが大事ですね。鋭角とは、0度より大きく、90度より小さい。小さい角。この当たり前のことをしっかり覚えておいて、当たり前っていうか、これこのことしっかり覚えておいて、あと鈍角ですね。鈍角。鈍角と。今度は、90度より大きく、180度より小さい。小さい。本当にこの鋭角と鈍角って言葉はここで聞かなかったらば、あと次は多分私今高校の方の3方を変えてますけど、やっぱり数2で突然現れてきますのでね、数2の三角関数のところで現れてきますので、これしっかり、ね、今のうち覚えておいてください。です。単純に90度より大きい角度って覚えちゃダメですよ。鈍角はね、90度より大きく、180度より小さい。鋭角の場合だったら0より90度っていうのはなんか急にとくると思うんですけども、鈍角っていったらただ単純に90度で大きい角度って覚えてる人たまにいますので、です90度より大きく、180度より小さい角度、これをしっかりと、ね、覚えておいてください。ですこれはもう理屈抜きで覚えておいてください。いいですね。で次では丸4ですね。三角形の内角の和が180度である。これは平行の勉強するまでは多分証明しろって言ってもなく、証明はしにくい、できないと思うんですね、多分。言い切っちゃってるのかな。で、丸4ですね。これちょっと証明してみましょう。
三角形。内角の和。和は180度。これを証明してみましょう。よろしいでしょうかね。で、証明の仕方はこうやってやっていきます。底辺 BC に対して頂点 A を通って、この BC に対して平行線を引きます。平行です。よろしいでしょうか。で、その、引いた平行線上に2点。どこに取ったかな。ここでは構わないです。BE と取りましょう。取ります。よろしいでしょうか。そうすると、まあ、証明としては、必ず証明の書を書いてください。いいですね。証明の書を書く。で、今回すごい丁寧に書いたんですけども、まあいいや。ごめんなさい。三角形 ABC に、ね、頂点。頂点 A を通る。なんだろう。点 BC ですね。点 BC と平行の直線を引く。平行な直線を引く。このように。点 A と置く。ね、やっぱり何かやっぱり書かなきゃいけないですね。説明しなきゃいけないですね。よろしいでしょうか。とあとはもう楽なんですね。で、ここからなんで書き方としてはですね、で方針はこうなんですね。これ平行なので、この角度とこの角度、錯覚で等しいでしょ。で、今度はこの角度とこの角度、やっぱり錯覚で等しくなりますよね。で、もともとあるでしょ。いわゆる角 B が錯覚によってここに角 B が来て、で、錯覚によってやっぱり角 C がここに来る。で、元ある角 A をここに加えると、ちょうどほら直線上に繋がって180度になるということなんですね。だから平行の知識を得たことによって、我々は三角形の内角の和が180度であるということは、このように証明できるようになったんですね。なんか嬉しくありませんですかね。でやっていきましょう。各 DAB と各 ABC で、このね、3つの頂点を利用して角度を表現していると、やっぱり相手も合わせて、こっちもやっぱり3つの頂アルファベットを使って表したいんですね。これを単純に各 B とやるっても別に問題はないと思うんです。やっぱり合わせた方がいいと思うんで、このようにしました。これを各 B とやった方が見やすいと思うんですけど、一応合わせましたね。点を使って、アルファベットを3つを使って表現しているので、やっぱりそれ合わせて、こっち側の角度に、ね、各 B とせずに。で、実はこれ各 B とやっても問題ないんですね。なぜかというと、5回受けないから。例えばこういう時5回受けるわけね。ここで各 B ってやったら、こっちなのかこっちなのか分かんないでしょ。で、今回三角形で、もう角 B ったらここしかないので、だからこれは絶対誤解を生まないので問題ないと思うんですけど、一応合わせました。アルファベットで、よろしいでしょうか。で、次ですね。今度こっち側ですよね。角 EAC ね、 EAC でしょ。アルファベットも、表現したい角度を挟み込むんでしたよね。2つのアルファベットだから各 BAC と当然 BCA になる。まあ ACB でも構いません。その辺どちらでも構いません。各 BC、 頂点の対応はこの辺は全然も関係ありませんからね。ですか。でこれは一方の各 C になる。で、あ、ごめんなさい、ここに理由書かない。こっちも三角ですね。よろしいでしょうか。一回皆さん自分で書くといいですか。
願いしますか。で、よって、で、一応右図、右図および。右図および、丸一丸二。なぜ右図って言えたかっていうと、ここに各 A がもうここにもともとあるでしょ。ここにこの各 B と各 A を強引にくっつけてやってるわけだから、それを説明するの大変なので、右図よ、右図って言えるだけでも変な説明しなくても大丈夫なんですね。もうこれがここに来て、これがここに来たっていうのを右図を、右図の中に全て含まれてますよね。で、右図および丸一丸二よりね、あ、ここに各 B が来て、ここに各 C が来て、あ、直線上、一直線上に並んだなっていうことは、この右図っていうことで全部含まれてるんですね。だから、右図および丸一丸二より、各 A と各 B、ごめんなさい、各場所なくなっちゃったら、くって言いますけども、各 A と各 B と各 C、各 A と各、各 A と各 B と各 C を足すと180度になると。したがって、三角形 ABC の内角の180度と。よろしいでしょうかね。どう書いていいかってなかなか難しいので、この辺は、これから先、合同の証明だと書き方が決まってきちゃうんですけども、この辺はね、好きなように書いて構いませんから、ただこの辺の説明は大事なんですね。こういう説明はね。こういう説明は大事なんで、まあ最初は真似してみてください。慣れるまではね、よろしいでしょうか。じゃあ次行きましょう。で、今度は三角形の外角の性質ですね。これも大事です。前回のところでだいぶ三角形の外角の性質を使って、x の値を求めましたよね。これを先ほど口で言っちゃったので、今回は丁寧にやりましょう。今回は丁寧に。どうしようか。こうしてこうか。よいしょ。ABC でしょ。で、OA、OB、OC。あ、もちろん。でやっていきますね、正面。で、右図においてですね、もう右図においてって書くとね、いちいちこの辺にどこに何を小文字の A、何を小文字の B、何を小文字の C にしようと書かなくてもいいんです。右図においてとか、右図よりってやってしまえば、変な言葉を書かなくても、これで全てを表現してますので、いちいち書かなくてもいいんですね。だから、右図において。だからもう少しいくと数学なんか右のグラフよりって一言それで全て説明が入っちゃってるっていう感じで、ね、図っていうのはすごく大事なんで、だから図とかグラフを書けるようになると変な言葉をしなくても全てそれで説明できちゃうのでね、図はなるべく書くようにしてくださいね。いいですか。で、右図においてですね、内角の場合は、はいですね。で、小文字のこういう角度が小文字でこう出ているときは、こういうふうにこの角度を表す、これ使うといいですね。角 A プラス角 B プラス角 C、こう180度。こういう表現するといいですね。小文字でこう表現されるときは、ね。で、これ丸1。また、角 C プラス角 C プラス角 B。これもいいですよね。もう図から見りゃ分かりますもんね。180ですからね。よろしいでしょうか。で、ここなんですけど、変に例えば引き算するとか掛け算するとか、引き算するとかなんかしないで、ここではもうこうやっちゃった方が一番スマートだと思うんですね。これとこれが仲介してるわけでしょ、ね、これとこれが仲介してて、いわゆる A プラス B という塊にこの C を足すと180度、この角 D に C を足すとやっぱり180度、ゴールは等しいわけですよね。これを仲介してるわけですから、こういう時は変になんか引き算とかなんかしないと、こういう時は丸1丸2ですね。丸1丸2ですね。角 C が共通ゆえっていう言葉を使った方がスマートっていうか、より分かりやすいんじゃないですかね。各種が共通ゆえ
そうすると当然も角 A 足す角 B というのは角 B とならなきゃいけないと。よって三角形の外角は隣にない、単純ひらがなで言うことです。隣にない他の二つの内角の和に等しい。で、最後必ず終わりをつけましょうね。証明ですからね。よろしいでしょうか。という感じで、これで外角の性質の説明が終わった。案外この当たり前のことがこう書けるようになるとなんか嬉しいのでね。でなかなか書けそうで書けないので最初は真似してみてください。よろしいでしょうかね。さあでは早速問い5、問い6、問い7いっちゃいましょうか。よいしょ。そうすると問い5からですね、三角形の2つの内角が次の場合各三角形の A 角形、各三角形は A 角三角形、直角三角形、鈍角三角形のどれに対応するか分類してみましょうってやつですね。そうするとこれいわゆる残りの、内角を求めればいいだけのことですから、ね、カップ1残り43、51でしょ。だからこれ43度、51度、残りはね81度、86度になります。これ全部90度で全部小さい、こういう角度を全部こういうのを全て A 角ね、0より大きく90度より小さいですね。だからこういうのは A 角三角ですね。全部 A 角なので A 角三角。よろしいでしょうか。2番、53度、37度、これ当然180度から引くんですよ。よろしいですか。で180度からこの分かっている2つを引くとこれ90度、残り90度になるんですね。これ残り新たに求めたやつ丸つけてみます。90度なんでこれは直角三角形です。よろしいですかね。普段だけど A 角とか鈍角三角形という言葉はまず使わないのでね。よろしいですか。だからそれ以前に A 角とは鈍角って意味をまずこうしっかり覚えてもらいたいと思います。ここではね。カッコ3、45度。下じゃ見えないか。45度、63度と、ね、残りは72度になります。だこれ全部 A 角ですよね。だから A 角三角形、 A 角三角形ですね。よろしいでしょうか。次4番、4番は41度、27度、もう一本はね112度なんですね。112度になります。とこれが、90度より大きいでしょ。180度より小さい。だからこれを鈍角って言うんですね。だから鈍角三角形って言います。よろしいでしょうか。うん、じゃあ次、問6ですね。問6はもう単純に引き算の問題ですね。よいしょ。問6。いわゆる内角の和180度って分かりましたから、カッコ1、カッコ x イコール180度から25度と120度足したものを引けないんですね。そうするとこれ35度になります。よろしいでしょうか。60度ですね。だから35度ですね。で、カッコ2。これは、もう内角の和は180度でも90度がもう使われちゃってますからね。だからこういう時は、カッコ X は90度、48度でよろしいと思います。ね、だからこれ42度ですね。よろしいでしょうか。ね、ということですね。次は、問い7ですね。問い7は、この問題はどういう問題かって見た感じすぐ分かりますかね。これは外角の性質をとことんっていうか3問ですけど、皆さんに外角の性質っていうものを使
えるようにしてもらいたいのでこういう問題を出してみました。これなんですね。でしょ。でここが X ですよね。で87でここが41でしょ。はい、これもほら三角形の外角でしょ。外角は隣にない他の2つの内角の和に等しいので括弧1 X は87度128度でよろしいですかね。次括弧にですね、ここにかけてかね、括弧によいしょ、こうやってですね。でここが X でしょ。でここが30度、ここが、あ、ごめんなさい、こうか、これ125度。そうすると、はい、ここ対頂角でこれ X になります。だから外角、これ外角でしょ、隣にない他の2つの内角に等しいんですから、 X と30足すと125ですから、 X は125から30引いちゃえばいいんだと。そうですか。だから X は125度と30度で95度うんね、あと1個かっこさんよいしょ、よよこうでしょ。でここ43でしょ。でここが1個でしょ。ここが137ですね。で、これも見てください。対頂角で43度になります。はい、これ外角と考えましょう。この三角形のね、よろしいですか。はい、しつこいようですけど、外角は隣にない他の2つの内角の和に等しいので、x と43を足すと137だから、x は137度から43度引けばいいと。94度できるな。あ、暗算ができた。よろしいでしょうか。あ、皆さんこれ波線やるとか言わない。皆さんやるときは、ちゃんと答えておくときは、だから、あ、ここで答えておいてもいいのかな。しっかりとね、あのこういうのやめてね。これはあの教えてる人がもうなんて言うんだろう、まあなんか勢いでやっちゃうんで、皆さんはしっかりとちゃんと答えて書いてやりましょう。いかがでしょうかね。じゃあここまでで一応大事なことをお話しましたので終わりにしましょう。